お邪魔女のレミお笑い劇場。ドレミちゃんどうしたの？ため息なんかついちゃって。はずきちゃんは嫌じゃないの？何のこと？私たち二等身になっちゃってるんですけど。そう言われてみれば。確か私たちライトノベルではスラーっとした高校生になってたよね。なのにさ、どうなってんの？ドレミちゃん、ビッグニュースや。私たちお笑いユニットを結成するんですって。お笑いユニット？なんで？お邪魔女ドレミがオンエアされてから20周年になるからよ。アニバーサリーやで。はいちゃん、アニバーサリー。そうとも言う。だから二等身キャラになったのね。なるほど、それでか。でも女優の音符ちゃんがお笑いはなしっしょ。なんこれからの女優は歌って踊って笑いを取れないと生き残れないわ。おお、音符ちゃんが燃えている。あたしらも負けてられへんで。ドレミちゃん、マジカル